にちは、みほとけです。ナム、明けましておめでとうございます。始まりました、2021年、牛年です。ということで、牛の角なんかちょっと生やして見ちゃっておりますけれども、今回は牛年の2021年に縁起のいいお参りしたいお寺神社をご紹介します。さあ早速いきましょう。まず一つ目は、牛年生まれの守護本尊、虚空蔵菩薩様がいるお寺です。まず守護本尊というのは、いろんなそれぞれの十二支干支ごとにいらっしゃる、その干支生まれの人を守り、開運厄除け、いろんな願い事の成就を助けてくださる仏様のことを言います。牛年生まれの守護本尊は虚空蔵菩薩様。こちらも聞き馴染みがあまりないですよね。難しい漢字を書きますけれども、この方は知恵や記憶力を授けてくださったり、頭脳明晰、いろんな技芸の上達を助けてくださるというご利益が言われています。まあ、まず見た目ですね。右手に宝剣を持って、左手に如意宝珠という何でも願いを叶える玉を持っています。宝剣は知恵の象徴です。で、頭には宝冠をかぶっていらっしゃって、まあ、胸元や手元もいろんな装飾がついていて、かなりきらびやかで、そして品のある姿をされております。で、虚空蔵菩薩様の働きについてなんですけれども、ちょっと難しいんですけども、虚空、つまり虚無の空間、まあ、宇宙みたいなことですね。広大無辺な、その宇宙のような空間には何でも包み込むように、虚空蔵菩薩様は無限の知恵、慈悲を備えていらっしゃると言われています。そしてその知恵や慈悲を拝む人に分け与えてくださるという仏様なのですね。この方が牛年生まれの守護本尊ということで、まあ、牛年生まれじゃない人も今年は牛年生まれの方を守ってくださるために活躍しているということでね、縁起がいいのじゃないかなと思うので、ぜひこの機会にお参りをしてみてください。京都の東寺が有名です。ぜひ虚空蔵菩薩様で、自分のね近くのお寺を調べてみてください。続いて、菅原道真公を祀っている神社です。菅原道真公といえば、平安時代の貴族であり学問の神様ですよね。太宰府天満宮が有名ですけども、なんちゃら天満宮ってつく神社は菅原道真公を祀っていますね。で、この菅原道真さんがなんで牛年にゆかりがあるかというと、菅原道真さんって牛年生まれで、牛年に亡くなったと言われているんですよ。まずそこでね、ご縁が深いですよね。そして菅原道真公の使いのものは牛だったと言われてるんですね。神の使いとしての牛っていうのはいろんなところで登場しますけども、神様となった菅原道真さんの使いの動物は牛だったんですよ。なので福岡の太宰府天満宮とか、京都の北野天満宮とか、東京の湯島天満宮とかですね、牛の像が祀ってあると思うんですよ。また一つね、これ太宰府天満宮にまつわるエピソードなんですけども、菅原道真さんが亡くなりまして、その亡骸をどこに眠っていただこうかなという時に、菅原道真さんの遺言で彼の亡骸を牛に引かして、その牛が動かなくなった場所に僕を眠らせてくださいという遺言があったんですよ。それで牛がこう菅原道真さんの亡骸をこう引っ張って動かなくなって、こう伏せの体勢になった場所、そこが太宰府天満宮の場所で、太宰府天満宮の始まりと言われてるんですね。なので天満宮に祀られている牛さんは立ってるんじゃなくて、この伏せの体勢でこういう風に寝転がっているはずですっていうお話もあるので、牛年の今年は菅原道真さんのご利益もちょっとパワーアップしてるんじゃないかなと思いますので、ぜひね、試験を控えている方、太宰府天満宮行ってください。なんだか今年は頭が良くなる年かもしれないですね。3つ目、御頭天皇のいるお寺神社。はい、これも聞きなじみないですかね。御頭天皇、牛の頭と書いて御頭と読みます。まあ、読んで字のごとく牛の頭をしている、もしくは牛を頭に乗せている神様なんですね。はい、日本にはもうかなりね、御頭天皇の信仰というものは少なくなってきてしまっているんですけれども、古くはすごく盛んでして、例えば京都の八坂神社、あそこは御頭天皇を祀っている神社
なんですね。牛頭天皇は神仏集合の神様と言われてまして、まあ、神仏集合っていうのも難しいんですけども、インド由来の仏教のストーリーに登場する神様と日本に昔からいる神様、この2つがなんかいろんなね似ている特徴があってだんだん同一されてきた、それが神仏集合の神様なんですけども、牛頭天皇もまさにそういった性格があります。日本の古い神様系列でいうとスサノオノミコトの化身と言われていまして、有名なところでいうと京都の祇園八坂神社にその牛頭天皇信仰があるんですね。そしてこの仏教の系列でいうとお釈迦様が悟りを開いた祇園精舎っていうところの守り神だったと言われています。はい、そんな牛頭天皇は疫病退散のご利益が大変強くてですね、まあこんなコロナ禍にこそ拝んでおきたいなという方ですよね。ただね、この牛頭天皇とってでも日本には数が少ないんですよ。日本では神仏分離廃仏毀釈っていう運動が明治時代に起こったんですけれども、この時に神様の仏様は別物だぞーで、日本人は神様を拝みましょうっていう運動が明治時代に起こったんですね。そのおかげで牛頭天皇はあのインドの仏教由来の性格も入っているということで、かなり壊されてしまったんですよ。なのでお寺に残っている牛頭天皇ってのはまずほとんどないです。で、日本は神社に牛頭天皇信仰が残っているところが多いですね。それでも少ないんですけれども、このコロナ禍で疫病退散のご利益のある神様として改めて見直されておりまして、ちょっとずつ発見発掘が進んでいる最中でございます。なので今ちょっとばかしホットな牛頭天皇を皆さんぜひ拝んでみてください。4つ目、赤べこのいるお寺、福島県会津地方にある円蔵寺です。まあ、ここはお寺を名指しで言っちゃうんですけども、まあ、円蔵寺さんのご本尊、まずは虚空蔵菩薩です。もうすでに牛年のご利益感じますよね。ここは会津地方の郷土玩具赤べこ発祥のお寺なんですね。まあ、赤べこって言ったらあの首がねふふふくと動く赤い張り子の牛の置物ですけれども、赤べこはそれを持っているだけで子供の魔除けになる、病気除けになるということで親しまれています。このお寺さん私行ったことあるんですけれども、かなりの山奥にありますね。で、川が流れているところの上の方に、崖を上の方に登った、もうね崖の側面にこう張り付くようにあるお寺なんですけれども、そこを再建するときに木材を運ぶのにすごく重労働を強いられたらそうなんですね。そこで物を運ぶのに牛さんを使ったんですけれども、いろんな牛がバタバタともう疲れて疲弊して倒れていく中で、赤い牛だけが最後まで元気だったというね、そういう伝説がありまして、赤い牛の人形がそこから由来して赤べことなって今に伝わっているそうなんです。ということでね、疫病退散、病気にならないと言われる赤べこさんがいる福島県会津地方の円蔵寺、そしてここご本尊が牛年の守り本尊虚空蔵菩薩ということで、牛年にダブルでかなりご利益ご縁景気がいいお寺なんじゃないですかね。また行きたいな。でね、あの温泉街の中にあるお寺さんで黙々と湯気が見えていて、湖が見えて崖の上であるのですっごく見晴らしが良くて、でお寺さん自体もあの江戸時代の建築っていうのもすごく見事で、大きな赤べこちゃんがいらっしゃるんですよ。で、本当大きいけども首がちゃんと動くんですね。それも可愛くて、はい、本当牛年に行きたい牛のお寺ですね。ぜひ赤べこのいる円蔵寺に行ってみてください。その他1、牛に惹かれて善光寺のいう言葉ご存知ですかね。執念深かったおばあ様が牛に導かれて善光寺という仏門に出会うという説話があるお寺です。その他に大徳明を祀るお寺、大徳明とは水牛にまたがっている明王様で西の方角を守っています。大いなる威厳と徳が備わっていて、悪いものを打ち倒す戦勝祈願煩悩をなくしてくれるご利益があります。おまけ、聖徳太子のゆかりのあるお寺にぜひ行ってみてください。というのも今年2021年は聖徳太子様が亡くなって1400年記念の聖徳太子イヤーなんですね。なのでね、特別な展示会も東京で行われたりします。ということで聖徳太子さんゆかりの例えば法隆寺とか四天王寺とか、もちろん、まあ、特に奈良京都大阪には聖徳太子がゆかりのあるお寺さん多いですけれども、このね聖徳太子イヤーの今年はいろんな例えば宝物が公開されたり、仏様がご開帳されたり、勉強会イベントがあったりと
かなり聖徳太子関係のお寺さん賑やかになるんじゃないかなと思っております。貴重な何かに出会える年かもしれません。聖徳太子様ゆかりのお寺をぜひぜひ要チェックしてみてください。ということで、国蔵菩薩様がご本尊のお寺、菅原の道真公が祀られている神社、御頭天皇のいる神社やお寺、赤べこさんの発祥の地福島県の円蔵寺、そしておまけの聖徳太子関係のお寺、こういったところが牛年の今年ご利益パワーがぐんぐんに上がってるんじゃないのかなと思いますね。1年間ありますので、牛年は1月だけじゃないです。いつでもいいです。時期をよく見て対策を万全にとって足を伸ばしてみるのもいいかもしれませんね。ということで、なかなかと喋りましたが、以上、みほとけでした。ありがとうございました。ナムー。